こんにちは。9割から勉強法著者の松永です。今日もですね、細井先生来ていただきまして、この日に何度も来ていただいてありがとうございます。いえいえ、ありがとうございます。で今日はですね、医者になるためにいくらかかるのか、大学受験も含めて、その予備校費用も含めて、はい、どのくらいがかかるのか。で、それは何年で回収できるイメージなのか。多分これ知らない人多いと思うんです、はい、結論を言うと、細井先生の動画を見て本を見まして、サラリーマン家庭でも私立の医学部行けないこともないなっていうのが結構僕も分かってきたんですけど、はい、でもそこら辺の情報も多分みんな知らない人が多いと思うので、はい、まず医学部受験いくらぐらいかかって、そのためにはどういう奨学金の制度があったり、費用捻出して、でそのかけただけのリターンが大体このぐらいのイメージで入ってくるよとか、そういうものをちょっと伺いたいなと思いまして、はい、ぜひお教えください。はい、もちろんでございます。教育費用って、結局幅広い話で、はい、そうなんです。もう結局医学部受験で合格上位にしてる人たちって、はい、中学受験してる人が非常に多いので、もうそこから振り返っちゃうとね、もう結構な教育資金になるわけですけども、一旦そこは置いといてっていう感じで、はい、大学入試に関しては、はい、国公立であれば6年間で360万円ですね、はい、で私立であれば安いところで1850万円で、高いところで寄付金とか含めると5000万円ぐらいですね。かなり幅がありますので、はい、それはもう非常にレンジが広くて、はい、おそらく3000万を超えるところっていうのは、はい、一般家庭じゃもうほぼ無理かなと思います。厳しいですよね、当たり前ですけどね。毎年税引き後の所得から500万円引かれると思うと、はい、かなり収入は、ね、2000万ぐらいはないと厳しい、うん、そうですね、2000万でも結構厳しいかもしれないですね。確かに、貯蓄がないと厳しいですね。そうですね、かなり、貯金は全くできないですし、です、ね、ちょっと生活もかなり、圧迫するような形で、もちろん頑張って払ってくださっている家庭はあると思うんですけども、はい、要は年収2000万あっても厳しいと、3000万以上のところで、ね、年収2000万で確か日本全体で見たらもう数パーセントというか、あ、もうそうですね、1、2%とその、はい、そうですね、1000万が 4% なんで、そうですね、だからもうその時点でかなりセレブなんですけど、はい、セレブでも厳しいっていうことですよね、だから言うなれば本当に開業医のお子さんだったりとか、会社役員ですよね、社長だったりとか、そういう方々じゃないと、現実的に難しいのかなとは思います。そうは、自力の、要は何も借金せずにやるのは難しい。そうですね。ですから、教育ローンとかをうまく併用されている方々は結構いらっしゃってですね、お父様、お母様が自分の保身を使ってローンを組んで、教育資金を借り入れて充当するっていうことは実際あると思いますし、そうした方が生活レベルを下げずにできる。そして、支払いはお子様に、その医学部入って、医者になってから少し手伝ってもらうなっていう形を取ってる家庭があることも実際です。なので、正直そこまで含めると、幅はありますよね。いくら借りれるのかも人によって違いますので、バラバラだと思いますけども、見てる方では、サラリーマン家庭の人の方が多いと思って話しますと、はい、サラリーマン家庭の方で行けるのは、2000万前後じゃないですかね。2000万前後、はい、年間で2000万前後ですね。そうですね。で、年間2000万前後に設定している医学部っていうのは、サラリーマン家庭が来ることを想定しているわけですよ。なるほど。つまり3000万以上のところは逆に想定してないと。そうですね。あまり想定はできないでしょうと。サラリーマンって、当たり前ですけど、財閥系に勤めたとしてもやっぱり高くて2000万いかないですよね。そうですね。そういう方でも行けるように、奨学金制度だったりとか、そういったものをある程度充実させてくれてるかなと思います。なので2000万前後っていうと、国際医療福祉大学、はい、慶応、そして慈恵、日医、順天、ここぐらいまでになると思うんですけども、そういう方々っていうのは実際サラリーマン家庭が多いのも実際です。なるほど。なのでそれ以降の、2500万以上のところに比べると、サラリーマン家庭でも通われてる方は非常に多いと思いますし、あとは最近の地域枠ですよね。地域枠、地域に残るっていうことを、言うなれば条件と、そうですね、そういう枠を使うことによって奨学金を引っ張ってくることができるわけですね。で、例えばそういう奨学金っていうのは学費に加えて生活費まで補填してくれるっていうところがあります。生活費も、もらえる。そうですね。あとは返さなくていいものもあるんですね。なるほど。9年間地方に充当する、地方勤務に従事する代わりに、毎月30万円の、お金をもらえる。なるほど。で、学費も無料になるよっていう制度もあります。なるほど。なのでそういった制度をうまく使っていけば、必ずしも私立に行けないっていうことはないわけですね。けどその分その後ロック期間がありますから、はい、どっちがいいのかなとは思ってしまう部分はありますけれども、おそらく医者になってから
多分医者になってから思うことは若い時の自分に送金したいなって思うと思います要はそれぐらい、まあ、リターンが大きい、まあ、それぐらいその医者になってからの金銭価格と感覚と、うん、要は自分が入学する時の金銭価格、まあ、全く違うと思う。まあ、10年で随分変わっちゃうってことですよね。例えばなんですけど、じゃあその2000万ぐらいかかる私立医学部で、はい、まあ、年収が、まあ、600万700万の人も多分結構多いと思うんですけど、はい、そういうご家庭の場合はその奨学金とか、教育ローンとか組み合わせたらなんとかこう資金は調達できるものなんですか？できると思いますね。はい、奨学金も、うん、まあ、当たり前ですけど世帯年収もちゃんと加味されますし、うん、はい、学士ローンについてもおそらくはその、まあ、加味される、はい、でまあ、700、800万、6、700万あれば、まあ、ローンも組めるし、うん、言うなれば逆にその高所得にも当たらないので、うん、奨学金も受けれる、受ける、うん、もしかしたら一番、うん、資金繰りはいいかもしれないですね。で、まあ、当たり前ですけど、はい、まあ、資金繰りってなると もはや投資みたいな話になってくるわけですが、はい、当たり前ですけれども2000万のワンルームマンションを買うよりは2000万かけて子供医者にした方が絶対ペイはいいですよね、はい、絶対いいですよね。当たり前ですよね。なんかお医者さんって、まあ、今メディアの報道とか見るとなんか意外とブラックで稼げなくて大変だってイメージもあったんですけど、はい、でもこの細井先生の本を読んだらその常識は全部覆されてかなりやっぱりやりがいもあると思いますし、それ以上にやっぱこう金銭的な見入りも大きくて、はい、魅力的な仕事なのかなというふうに思いますね。そうですね、うん、その、まあ、ブラックだって言われてる環境があるのは実際ですし、うん、やっぱりそういうところで身を粉にして働いて疲弊しているドクターがいるのも実際なんですけども、うん、はい、それは結局自分のチョイス次第なんですね。もちろんやりがいとかね、まあ、そういう、うん、まあ、ハードな環境を避ければいい、うん、はい、で逆にお金に振ることもできてしまうわけですよ、はい、医師免許っていうのはお金稼ぎに全振りすることもできる、はい、なので、そこのところは正直生き方次第かなと思います。同じ免許をどう使うかっていう話ですので、うん、正直僕らは、まあ、僕はしかも実際美容外科医ですし、もともと保険の形成外科やってから美容外科になってるんで、まあ、言うなれば他のドクターから見たら、まあ、お金稼ぎに振ってるなって思われても仕方がないと思うんですけども、それは実際、関係ないんですね。僕は実際地域枠でもないですし、自分のその進むかを制限されるような状態ではないわけであって、うん、あとはそれをどう使おうが人の勝手なわけですね、うんうん、もちろん人の命を救って、まあ、地方でね、まあ、救急外来や救急で従事して、まあ、かなりハードな勤務をされる方もいらっしゃいますし、うん、まあ、僕のように若い方を相手に仕事をする人もいるわけで、そこは貴賤はもともと言ってはならない場所だと思うんですね、うん、なのでそこはもし将来的にお金を稼ぎたいと思うのであれば、医師免許を使えば多分普通の仕事よりもお金を稼ぐことはできると思うんです、うん、なので例えば奨学金が、はい、まあ、自分で返していかなきゃいけないっていう人も、はい、そういうふうに、まあ、お金をちゃんと稼げるような医者の道に進めばそれは全然返していけると思いますし、むしろ投資としては利回りで言ったらね、もうそんなもう比べ物なんだでしょう。回収できる期間が長いですし、はい、ですね、しかも面白いのは不動産とかであれば当たり前ですけど家賃は下落していくもんですけども、そうです、ね、あと、まあ、ね、要は修繕費とかもいろいろ買っちゃいます、ね、そうです。医者の場合は回収が伸びていくもんなので、はい、2000万投資して、まあ、例えばですけども、うん、はい、医学部に行かなかった人と、まあ、同じ30歳の時の収入で比べると、うん、まあほとんどの医者の方が勝ってるんでしょうね。そうでしょうね、はい、うん、なので毎年例えば普通に一般企業に就職した人に比べて、まあ、500万以上は、うん、まあ、プラスが得られるわけですよ、うん、簡単に言うと4年間ぐらいで回収できちゃうとすると、今、ね、はい、の話もその研修医終わって結構頑張って働けば20代でも頑張れば返せるかもしれないです、ね、いや全然余裕だと思いますよ、うん、簡単に言うと僕ら土日休めば、うん、土日を潰せば、うん、簡単に1日8万から10万稼げちゃいますから要は、ね、月8回ある休みのうち、うん、まあ、2回でも潰せば20万ずつ捻出できるわけですよ、うん、もちろんそこから税金引かれますから、うん、まあ、20万とは言わないですけども、はい、14万ぐらいは作れるわけですよね、はい、だから月2回
働けば、まあ、14万のローンを組んで別に2000万の車に乗ることはできるわけですよ、うん、そうですね、そうなんです、うん、逆に2000万の奨学金を返すこともできるわけです、うん、ですね、だからそんなことはもうどうとでもできないわけです、だからそれぐらい例えば一般企業を勤めたら土日を逆に副業することってできないじゃないですか、うんうん、はい、けど医者って副業が自由なんですよ、つまり自分の休みを削ればいくらでも年収を増やすことができるっていう、そこがすごいと思います、まあ、そんな感じでですね、うん、その2000万ってまあ当たり前ですけど学費としては高いなって、うん、まあ、親御さんもね思うと思うんですけども、はい、正直なところそこをケチって、うん、まあ、言うなれば医学部以外の道に進むぐらいだったら、うん、実力があるんであれば俺は2000万払ってても絶対に投資した方が絶対にいいと思いますし、まあ、今後医者が余るとかね何だとか言われてますけれども、うん、とはいえ土日に自由に副業できる仕事かつ日給がね8万から10万稼げる仕事なんてないですから、非常に投資回収効率のいい投資だと思いますから、まあ少しまあ学資ローンとかね、まあ利率も低いですから、そんなね不動産買う、まあ担保はないですけどもね、まあなんでそういうものを使ってでも頑張って、まあ特にねそのマインドがあるのであれば、まあ医者になって頑張るぞっていう気合があるのであれば、入れた方がいいんじゃないかと思います、うん、まあ、それを測るのはまだ医学部受験そのものだったりするんですね、その通りですね、うん、だから逆にそのやる気がない子にね、まあ、2、3000万投資して医学部入れて、うん、途中で方向になっちゃったりしたらこれが一番投資失敗ですから、ですね、最悪ですね、うん、これはね、だからそうなるのは絶対避けなきゃいけないんですけども、うん、まあ、自分にやる気がある、お子さんにやる気があるのであればそれは投資しても回収十分できるかなと思います、うん、いい話ですね、はい、なかなかこれは貴重なお話だと思います、ね、いやいやいや、サラリーマンの家庭ですと私立の医学部はもう到底無理だっていうふうな、まあ、こう思い込みがあるんですけども、はい、今日の細井先生の話であればもう全くもうむしろ投資しない方がおかしいぐらいの、ね、話です、ね、そうですね、今って多分、うん、まあお父さんの年収が6、700万でも、だいたいそういう家庭ってお母様もだいたい2、300万稼がれてて、ね、世帯年収1000万ぐらいの家庭って非常に多いと思うんですよ、はい、であれば、まあ、全然その学資ローンというのは、ね、まあ、武器に使えるんじゃないかなと思いますね、うん、僕の地元の福岡とかですと、まあ、お父さん400万ぐらいでお母さんがパートで200万ぐらいで600万ぐらい、はい、世帯年収600万も結構いるんですけども、はい、まあ、それでもまあ600、700万ぐらいが多分一番多いから、はい、まあ、なんとか組めるってことですもんね、いや多分全然組めると思いますね、世帯年収で1000まあ、あればもう超余裕ってことですね、はい、うん、奨学金は結局要はまあ、子供が自分で返していくことになりますので、はい、子供にかかる、まあ、要は負債になるわけですよ ね、 そうですね、で一方学資ローンっていうのはお父さんもお母さんの負債なので、うん、そこをうまく切り離して、うん、はい、分割して払っていくような形を取ればいいなと思います、うん、はい、なんで、まあ、まあ当たり前ですけど、その医者成り立てでね最初奨学金返さなきゃいけないと思うのは結構辛いと思うんですね、はい、例えば月10万とか、うん、研修医の時に月10万払うとかね結構きついなと思うと思うんですけども、研修医の時は辛いですけど、まあ、やっぱり、まあ、医者も学年がね、まあ、行ってくれば、うん、まあ、もうバイト代でね、まあ、なんとか叶えるっていう状態にはなると思いますから、まあ、当たり前ですけど、まあ、自分でね最初に負ったものはちゃんと自分で返すって責任を持って、ね、はい、働いてもらえればいいんじゃないかなと思います、はいはい、いや本当に貴重なお話ありがとうございました、はい、ありがとうございました、じゃあ今日も本当にありがとうございます、はい、じゃあ失礼します、はい。